ャリネコブリジットと後藤ルミ子のワンカットオブザカクテル。Hello, I'm Rumi and this is my cat Bridget. Today I'm gonna make Tom Collins. 今日はトムコリンズを作ります。トムコリンズってまあ何回か作ってるんですけども。作ってるんですけど、やっぱりこう暖かくなってくるとなんか爽やかなトムコリンズをベランダで飲みたいなっていう気がします。ここのとこ、本当に暖かい2月と寒い3月が続きましたよね。でもついに今日は本当にポカポカ暖かくなって、明日はもっと暖かくなるそうですけども、はい。ブリちゃん、ブリちゃんも久しぶり、いや本当に久しぶりなんですよね。最後にアップしたのは去年12月だったと思います。今年は1月から1月の初めから2月の終わりまで怒涛の2ヶ月で、1月の初めからテキサスに息子夫婦とテキサスに行って、それでその後はもうお芝居の稽古が始まってて、で2月にお芝居上演したんですけども、なんとその後またもう一つ出ないかと言われて、2本掛け持ちで稽古をして、本当に忙しかったんですで3月は時間あったんですけど、なんかぼーっとしちゃってすいません。これからもうちょっと真面目にアップしようと思います。では作りますね。ブリちゃん、ブリちゃんこのお手手かわいいですね。ブリね、ブリダイエットはあまり成功してないんですよねじゃあブリちゃんありがとう、またね、はい、バイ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 、はいはい、では作りますと、材料はジンとスイート&サワーミックス、お水とレモンジュースとお砂糖をミックスしたものですね。それから炭酸水、スパークリングウォーターですと、では作りますね。ジンを1オンスブリちゃん、それからスイート&サワーミックスを2オンスです。で、グラスに氷を入れますね。はい、シェイクします。ブリちゃん、爪とぎうるさい。それから炭酸水を満たします。そしてレモンとマラスキのチェリーをこういうふうにして、まあ適当でいいんですけども飾ります。はい、できました。チアス。やん。本当に美味しい。はい、マドンナも久しぶり。ほら、カメラ見て、まちゃんね、前見て。マドンナも久しぶりですね。でもマドンナは大きくなってないんですよこの間獣医さんで測ったら 3.3 キロのままでした。今1年と7ヶ月なので、ちょうど大人で言ったら20歳に
なったとこぐらいですね。ね、また。ね。でもなんか大人の猫で3キロ台なんて、うちに私は飼ったことないんですよね。4キロ台もないです。だいたいみんな5キロ以上。あの、一番おデブさん8キロあった。別に自慢してるわけじゃないんですよ。うん。ねまちゃん。ねまとなちゃん。お利口さんだね。そうですね。お芝居のお話ですけども、最初に出たのは、オーマイガードと言って、もういろいろコントが次から次と、出てくるので、本当何が大変で、うん、着替えが大変で、本当にドキドキしました。この衣装を着て出られないんじゃないかなとか、このウィーグ、ああ、かぶれない、もう変なの、前と後ろが逆さまだわ、もうでも行かなくちゃとか、まあでも、結果オーライでしたけども、本当にドキドキしました。そうですね。それからもう一つの方は、ひめゆりの歌と言って、私が以前に高校生の時に出た日活のひめゆり、ああ、ひめゆりの塔と、まあ同じようなもので、朗読劇でした。そして私は日活映画で演じた茶子という役と同じような役をしました。最後に自決する役なんですけども、やっぱり舞台って、例えば出落ちっていう言葉があるんですけども、そのシーンに、舞台にいなければいけないはずなのにいなかったとか、そういう本当にそれが恐ろしいっていうか、私出落ちはなかったんですけども、セミ出落ちはありましたね。セリフを言いながら舞台に駆け上がるみたいな、それはひめゆりの歌の方ですけどね。あと出落ちの反対で、いなくていいのになぜいるのっていうのも一回ありました。すぐ気がついたんですけども、出てすぐ引っ込むのもおかしいので、そのシーンが終わるまではずっと立っていました。本当舞台はスリリングですね。はい、ねえまーちゃん。ではまた。もう2ヶ月後なんて言わないで、もうちょっと真面目にYouTube 撮るつもりです。皆さん見捨てないでくださいね。はい、チャンネル登録といいね、それからコメントお願いしますね。じゃあ、チアスゲーン。ヤン。